はい、皆さんこんにちは、ゆかふぇのゆかです。今日は夜に私がいつもやっているスキンケア方法だったりとか洗顔方法だったりとかっていうのを全部お見せしちゃいたいと思います。で、最近のルーティンなので本当にリアルタイムで私が使っている商品だったりとか方法っていうのが出てくると思うので参考になったら嬉しいです。それでは見ていきましょう。レッツゴー。まずはクレンジングはコットンと、あとこのねビーフェスタのうるおち水クレンジングローション、これを使ってます。これをコットンに、もうなくなっちゃうかも、このぐらい浸したら化粧を落としていきます。マニキュア落とさなきゃ。内側から外側に伸ばすというか拭き取るように落としていきます。ごめん、あとこれすぐ落としてくるねで1枚目はねこういう風にすごい汚いのね、化粧の残りとかがついて、でもお化粧の色とかがつかないようになるまで拭き取っていきます。このぐらいでだんだん落ちなくなってきたので洗顔に入っていこうと思います。これから洗顔をしていきたいと思います。使っていく洗顔は結構これだけにこだわってるわけではなくて、たまたますんちゃんと一緒に見てセールだったから買ったこのイニスフリーのグリーンティークレンジングフォームっていうのを使っていきます。でこれを以前紹介したいエテュードハウスの泡立て器みたいなのにまずこんぐらい入れたら、十分に泡立てていきます。泡立てたらまずはね、私がずっと使ってるのはこの洗顔スポンジなんですけど、韓国だったらオリーブヤングとかにもあるし、100均には大きい100均だったらあった、そういうドラッグストアとかであればどこでも売ってるスポンジを使って洗顔をしていきます。でどうやるかっていうと、これをまず温かいお湯でこう洗って柔らかくなったらそれで1回拭いてあげます。顔をと水滴があるぐらいで、こういう風にしたらね、結構ねクレンジングじゃ取れきれなかったホコリとかがくっついてくるんですよね。でそれをまた綺麗に洗います。でこれをもう一回してあげます。一回顔濡らして、さっき泡立てた泡を、ポイントは細かい円を描くようにくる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 っと撫でてあげること。でその円をこっち側にやったら次はこっち側って、毛穴の角度によってこっち側の方が出やすい時とこっち側の方が毛穴の汚れが出やすい角度があると思うので、まんべんなくくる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 してあげます。このスポンジで拭いていきます。で、スポンジはすすぎながら拭いていきます。そしたら顔をすすいていきます。これもしっかり清潔に洗って保管しておきます。それで洗顔は終わり。で、まあ、洗顔した後にタオルでは絶対に顔を拭きません。手に残った水分だけ、あとこの辺とかだけ拭いて終わり。そしたらスキンケアに移っていこうと思います。バイバイ。はい、そしたらスキンケアに入ろうと思うんですけども、私がまず使っていくのは、じゃん。このマモンドのローズウォーターをコットンにのせて、さらにこう、まだ残ってるかもしれない汚れを拭き取っていきます。意外とまだねホコリとか出るので、これ出なくなるまで拭き取ってあげてください。 OK、 そ
したら次に使っていくのはじゃん、このスキンフードのプロポリス、プロポリスエッセンスかな、エンリッチエッセンス。これ私あの冬の間は結構2年目3年目ぐらいで使ってるものです。夏はね重くて使えないんだけど、手の甲に私は1回出して馴染ませていきます。でこれはさらにしっかり吸収させるためにしっかりはたいていきます。で一回吸収したのね、今したらもう一度重ねていきます。この季節はねたっぷり保湿してあげないと本当に肌荒れの原因になったりとかお化粧崩れの原因になったりとかするので、内側から潤わせてあげます。この手の温度で、首にも塗ってあげます。はい、そしたら結構血色が良くなったね。はい、で最後にこれを絶対にクリームをつけて栄養を閉じ込めてあげないといけないので、クリームはこれもね、セールだったからちょっと適当に買った中の一つなんだけど、でもすごくね、使いやすくて気に入ってます。イニスフリーのオリーブリアルパワークリーム EX なんですけど、もう結構使っちゃった。かなりたっぷり、これぐらい。いつもすんちゃんにびっくりされるんだけど、かなりたっぷり使います。ねえ、すんちゃん。はい。顔全体に塗っていくんですけど、この辺とか で、クリームもしっかりこう肌に馴染むまで、こう白いクリームが見えるようじゃなくて、それが馴染むまで待ってあげる、しっかり浸透させてあげるっていうのがポイントです。なんかこうスキンケアをじっくりやっていくと肌がこうちゃんと吸収してるなっていうのが分かる瞬間があるので、そのこう肌の具合まで持っていくっていうのがポイントかなと思います。はい、こんな感じの私のナイトスキンケアルーティーンとか、あと洗顔方法とかでした。まあ完璧な肌ではないですけども、でも前よりもすごくこう扱いやすい肌になったなと思いますし、あとこうトラブルができた時に早めにこう炎症を抑えてあげるっていう作業ができるようになってきたなと思います。なので皆さんも皆さんの肌質に合わせてスキンケアを楽しんでいただけたらなと思います。その参考になったら嬉しいです。今日も最後まで見ていただいてありがとうございました。次の動画で会いましょう。インスタグラムとツイッターのフォロー、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは皆さん、おやすみなさい。バイバーイ。